で、マジ、まあ、いい加減なんで、この辺とかも適当にスプレーで塗ってるんですけど、まあ、皮ですね、ヤギの皮だと思います。で、非常に獣臭い匂いのもので、毛とか残ってるんですね。で、まあ、頭は、まあ、これは近年だけなんですけども、馬ですね。これはトゥバの伝統ではないですね。トゥバとモンゴルの音楽が非常に、まあ、モンゴルのホーミーはご存知の方いらっしゃると思うんですけども、トゥバと、のホーメイとモンゴルの音楽全然別物ですね。で、別物でそれぞれが、まあ、プライドを持ってあいつらとは違うって言ってるんですけど、これがモンゴルの影響で馬をつけ始めたわけです。でもなんかちょっと馬がついてると嬉しいんで、はい、馬付きの使ったりするんですけども、まあ、くずめくんも馬がついてますね。抽象的な。じゃあ、やりましょうか。はい。最初は、米方面。米方面ですね。年寄りとお母さんのためにありがとうといった感じの、まあ、子守歌なんですけども、子供がお母さんに対して、感謝をという曲です。で、この歌は、オンダルムンゴール、はい、ムンゴールオンダルというですね、トップクラスの、プレイヤーがいるんですけども、その曲ですね。で、そうした同時に作家でもあって、これがそのムンゴール、優しい馬の顔をした一番よろしくお願いしますね。じゃあ、よろしくお願いします。よろしくお願いします。
次、まあ、今日ちょっと2曲で、あと1曲2人でやると思うんですけども、もう1曲が伝統的な曲ですと。で、アーシュデッケイオーっていう曲なんですけども、まあ、どういう意味かというと、言葉の意味はなんかないらしいですね。掛け声だというふうに言われています。日本の、うんとことこいしょみたいな感じですね。曲の合いの手で、入れるような感じの言葉ですね。はい、じゃあ。Aa-shu dekei-oo